当チャンネルは無職のおっさんが有り余る時間をフルに使い、自分の興味に貪欲に取り組むチャンネルです。カシュミードを無職でどれだけその道を突き通せるか、破産まで続けるつもりです。今後もいろんな興味、そしていろんなことをやっていきます。興味がある方、チャンネル登録、通知ボタン、おまけにグッドボタン、よろしくお願いします。では行ってみましょう。ダメだね、完全にダメだ。これはやばいと。はい、3804、大嫌いなムーブメントですね。一番嫌いなムーブメントだわ。このムーブメント一番嫌いだわ。マジで嫌いなんだこれ。これを見るだけでイラッとすんな。言い過ぎやってな。言い過ぎやで。もうね、多分ね、中グズグズになってます。これ一旦分解しないとダメよ。まあ何はともあれ分解しましょう。大嫌いなムーブメント。くそ、どれどれどれ、ぐずってっかな。見てみよう。ぐずぐず、マジでひどい状態、ひどい状態だ。わかる。缶抜きがもう全力でずれてます。缶抜きずれ詳しく見てみようか。そもそもここにほら、これが鼓でしょ。ここにかかっているものがないということは、これを外さなければダメなんですね。缶抜きがここ、こうあるでしょ。どこだ、これが、これほら、これがここになきゃダメなの。ここまでずれてる。なんだこのイベント。バカ。まあ見事なまでにずれてます。その下の鼓にこの上の缶抜きがかからなきゃダメなので、このムーブメント速攻で崩れるんですよ、ね、開けたと。ではどうなったか見ていきましょう。ビフォーアフターですね。こんな感じなんです。まあ缶抜きをしっかりとかけてあげれば、まああとは組み直すだけなんですが、缶抜きが一度ずれてしまうと、ここまでバラさないとまた再び組むことはできません。よくあるんですよ、このムーブメント。っていうか2回に1回この症状になります。それよりも多いかもしれない。それぐらいこの、なんていうんですかね、リューズの抜き差しには敏感なんです。こんなムーブメントいる。本当に嫌いなムーブメントの一つなんですよね。まあしっかりと組み直してあげれば、ついでにこの辺はね、グリスアップをしておきましょう。この辺はトルクがかかる部分ですので、グリスがいいです。オイルよりもグリスですね。グリスをきっちりと塗布してあげて、では再び組み直していきましょう。もう一点依頼されていたことがありまして、要は針を変えたいということなんです。GMT 針がもともと黄色っぽい
この針だったんですが、それをオレンジのものに変えたいということで一緒に同封して、発送してもらいました。それに交換していきましょう。うん、これですね。これを同封していただきましたね。これが合うのかどうかやっていきましょう。あれ合わねえじゃんこれ。ダメじゃんこれ。合わねえよ。まあ合いませんでした。よくあるんです。仕様変更だとかその軸の太さが変わってたりとかってあるんですよ。これ中華製ムーブメントあるあるです。まあ合わないこともあるんです。合わないってことないでしょ。同じ型番のムーブメントの針を買ってますから、買ったって言ってましたから、それが合わないんですから。まあこれがよくあるんですよね、こういうこと。なんでしょうね。まあ本当に嫌いな理由の一つですね、合わないということもありまして、なので元のね針をね装着しておきました。ここまで来ればもう完成といったところでしょう。ただいかんせんさらに大きな問題があります。リューズの抜き差しです。マキシンの抜き差し、これ相当に注意が必要です。口で言ってもうまく説明できません。緩やかに押してあげて、そして抜くような感じ。そしてさらに入れるのが大変なんです。入れるのをミスるとこうなるんですね。これが大嫌いな要因の一つです。本当に嫌い。これそうでしょう。再び入れ直してなんとかね組めました。あの状態すっぽ抜けるとあれ完璧ずれますから、今回はなんとかずらさず、バラさずに済みました。なんとか入ったんですよ。これずれるとこれだけでずれますから、本当にこれ厄介なムーブメントなんです。本当にまあそのマキシンの入れ方に注意が必要なんですよね。あと抜き方にも注意が必要で、これ押し取りを押しながら入れたり抜き差ししたりするんですが、入れる際も感じるこのなんていうのかな、あのマキシンが当たってるその押し取りのところ、そして押し取りにマキシンが当たる感覚をつかまないとなかなか組みづらいんです。あ、これ今押し取りに当たったなっていう感覚をつかむとスッと組めるようになるんですけど、それがまあ難しい。そんなことできるかっていう話なんですけど、なので、ね、まあ2回に1回はあのマキシンからマキシンを抜き差しで缶抜きが大きくずれるということが起こるんです。まあ厄介でしょ。You are in every dream.
ということで3804ムーブメントのリューズの中の貫抜きのズレですねの修正、そして針の交換を依頼されましたが針が合わないということの、結果がこれですね。まあうまく組めましたけど3804ムーブメントですね。一番嫌いなムーブメントかもしれない。大嫌いなムーブメント、本当に嫌い。このムーブメント大嫌いなんですよ。まあ理由は2813ベースで性能も悪い、本当にずれるんです。ずれ、まあこの時間のその なんていうのかな、耐久性ものすごく低いです。この3804、2813よりひどいです。本当に耐久性が低い。本当にすぐぶっ壊れます。これ本当にぶっ壊れるんですよ。で、あとはこのマキシンの入らなさ。マキシンを入れても抜ける、その貫抜きがずれるんですよ。2回に1回、いやもっと多い、3回に2回はずれます。それぐらいの頻度で起こります、この貫抜きのずれ。貫抜きずれちゃうともうズボズボズボってこの状態になりますから、大嫌い、本当に嫌いな、一番嫌いなムーブメントやりたくない、断りたいですもん、嫌いすぎて。だからまあこれ本当にね、これも使わないようにしようかなっていうような計画も立ててますからね、ちょっとそれもまあ今後の研究を重ねてこれを使わない方向にしましょうというのをちょっとまたね、こうなんとかやっていければ。 GMT ですからね、ミオタに入れ替えるってことはできないんですよ。ミオタの8000シリーズで GMT はありませんから、ミオタだと9000シリーズからなのかな GMT は。なので NH34 とかあの辺と入れ替えれればなとか思ってますけどね。まあそれは次回やっていきましょう。しかしながら、いや嫌いなムーブメントだったな。嫌いなムーブメントやると疲れるんですよ。そして気持ちよくない、嫌いなんですもん。それは気持ちよくないよね。嫌いなんですから、それは気持ちよくないんですけど、まあなんとかね組みましたけど、いや気持ちよくねえ作業だったな。嫌いなんですもんということで、やる方はね、まあやってる方は特にね、わかると思います。3804ムーブメントの、ずれ、ずれる、貫抜きがずれるっていうのはね、日常茶飯事ですからね、イラッとするよね。イラッとするんですよ。特に俺はイラッチですから、もうムーブメントぶん投げてやろうかなと、何回もぶん投げたことありますよ。自分のムーブメントぶん投げてますよ。叩きつけてます、バーンぶっ壊します。それぐらいイライラするんですよ、このムーブメント。まあ、そんなことより、なんとか直しましたので、ね、まあ企画としてこの3804ムーブメントを国産のムーブメントにどうにかできないかということをね、今後やっていこうかともう考えてますので、その企画もねまたやっていきましょう。ということで、こういった日々の作業はインスタ、ツイッター、そちらによくアップしております。そちらのフォローもぜひよろしくお願いします。あとは修理依頼もね、そちらにメッセージ飛ばしてください。いかんせん依頼が多いもので、返事返せるまで時間かかりますので、メッセージ飛ばして気長にお待ちください。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。いやー気持ちよくなかった今日は。